はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワーポイントでは前回の続きからやっていきたいと思います。ちょっとね、まあ、設定というかね、体勢を変えました。今までソファーにやってたんですけど、ソファーどけて、椅子に座って、やることにしました。そうするとなんかちょうどいい感じかな、高さ的には。これすげえなこれほいほほほほ、すげえすげえすげえ、どっか行っちゃったよ。じゃあキャンペーンモードですね。前回の続きからそのまま始まるのかな。セーブはこれ多分オートセーブなんだろうね。あれ、また復活してるこれおおお、ここではね、拳銃はね、撃てないんですよね。こういうのも、おお、すげえ。ああ、え、今、ちょっと待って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 、何に当たった。いや、多分こっちね、パソコンのね、画面がね、あるんですよね、こっち側うちのちょっとね、周りがほんとこれ危ない。片さないと。後ろ一応ね、俺あんまり部屋綺麗じゃないんで、ついたてして、多分ね、横の方はね、はみ出てると思うんですけど、ちょっとね、危ないよ、本当に。もう没入感がすごいから。ロード長くね、これ。あ、始まった始まった。よし、やっていこう。これでね、多分前回よりは、マシになると思う。どっから？あ、こっからか。お、いいね。よし。ここで、でっかいやつがいるところね。似たようなさ、地形だからさ、で、これ倒してもね、あんまりね、メリット、経験値的なのはね、あ、いったー！いや、前と同じだな。ないと思うんで、多少はね、鹿としてもいいと思うんだよね。これ、近くにいるやつらは、倒してもいいと思うけど。うおー！やばいやばいやばい。一応ね、ピコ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 ってなるね。危ないと。ロケットランチャーとかあんのかな、前回と同じで。取ろう。これを取って、なるべく、温存していこう。まず近くのやつを倒す。危ない！あー、ダメだ、避けられない。で、敵をね、倒してないからね、こう、後ろからね、来るんだよ。おっと！おっと！で、前回ここら辺で死んだんだっけ？ちょーっとうわ、ディッペル無理だよ、これ。ちょっと、いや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 、きついでしょ。これ、撃ち落とせんの？いった。いや、すごいわ。いや、ちょっと待って待って、後ろとか、ああ後ろは向けない、これ。体硬いしね、そもそも。また広いところに出てきたね。ちょ、ね、追っては来ないかな、敵は。追っては来なそうだね。うん。いや、絶対見ない。よし、倒していこう。ここは広いからな。あっちにもいるね。遠距離になるとね、難しいんだよね、当てるのは。あとは、この、アサルトライク。うわぁ！この黒がね、超近寄ってくるのがね、怖いんだよね、ほんとに。よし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 。なんかロケットランチャー、ボスみたいなやつにね、使いたいよね。いやぁ、すげぇわ。うん。あ、いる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 。これ自分でさ、もう全周囲を見渡さないといけないっていうのが辛いよな。あとは照準をね、うまくつけることだな。このさ、スコープみたいなのがさ、難しいんだよね、実際の画面と合わせるのが。ただ前方に今うごめく物体がいたような気がするんだけど、こういう暗いところからな。データの一部を修復しました。え、何を。新しいホログラムデータが再生可能です。え、それどうやって再生するの。よし、全部再生してくれ。頼むぞ。いや、でも技術的には結構進歩してるんだね、こういうのがあるってことは。アサルトライフルもね、無限だからね。え、どういうこと。グランドムーン1日目。え俺はどうすんの、これを。え、何すんのこれ。え、これバツでスキップってできるけど、これ多分イベントだよね。これ見ろってこと。いや、なんかメーターがさ、上がってるけど。うん。ピルグリムか。いいえ、でもその一部で突入時にステーションから分離した。そこ、女の人の声がこれだったのか。聞きづらいんだけど。ねえ、誰かいないの。
でも声ってさ、こう空気を振動して伝わってるじゃないですか。で、酸素は 2% しかないみたいな感じだったけど、話自体をどうやってやってるんだろう。特に問題はないのかな。ここにある大気的なもので、うおー、びっくりした。バレてるか。シェルターだ。シェルターか。バッテリーよ。ケースを剥がしたら無線用に使えるはず。おい、意外に若いね。もうちょっとおばちゃんかと思ったけど。通信装置につなぐわ。あとはお願い。いや、でも意外におばちゃんかな。失礼だな。いや、1日目って言ってるけどさ、俺はさ、どれだけ活動してんの。なあ、ちょっと変だぞ。何？バッテリーだ。あ、ここにいたか。どれも 1% しかない。十分よ、それで半年は持つ。 1% で半年も持つの。なぜそう思った。もしもし。そうね、大量の電磁放射が。ならどう通信を続けるの。あ、でもこのシェルターの中はでも酸素を作られてんのかな。宇宙服外してるもんね。ピルグリム、こちらタイソン博士とムーン博士、応答して。ピルグリム、応答せよ。現在地は不明。食料は残り少なかったけど、シェルターを見つけたわ。ここには声がね、ちょっと聞き取りづらいんですよね、このイヤホンだと。イヤホンの音量がちょっと小さいのかな。ちょっとスキップをしてしまった。エヴァ、少し休もう。ぶっ続けじゃないか。ほら、最後のとっておきの、多分いちごゼリーかな。ねうわ、キモ。すまない、閉まってると思った。いいな。あ、すげえ。お、それよ。え、なんだ。ビューグリムは突入時に破片を落としてる。こんな感じに一つは見つけた。このシェルターのことよ。他の破片も見つけることができれば、ビューグリムの突入速度と軌道を計算できて、墜落した場所がわかる。え、何を言ってんの。うまくいくかな。お、わからないけど、これしかない。破片の後をたどるわ。無線をお願い。あとドアはロックして。他に誰もいないのに。とにかくやって。いや、すごいな、これも中にいるよ、完全に。これはあれだね、若干ロードが長いね。ああ、で先へ進めと。よし、行こう。体勢をね。よし、エヴァ、すぐに追いつくからな。ちゃんと整えないとね。タイソン博士、聞こえるか。こちらは残骸を辿っている。あ、いる。あ、博士とかさ、こっちはマジどうやって処理してんの。雲が小さいのがいたね。足を止めてね、撃てばね、わりかしね、命中させられるんだけど、足を止めるとね、攻撃を食らうからね、戦場でやっぱり足を止めるのはまずいんだよね。タップ打ちが原則だな、やっぱり。結構早くエネルギーのバッテリーが上がるっていうのかな、っていうか。こっちは？おー、怖え。落ちれんのかな？待って、落ちれるよ。わー、やばい。ははははは。普通に落ちれるんか。どっから、こっからか。あ、上なんか。よし、エヴァ。残骸みたいなのがあるね。タイソン博士、聞こえるか？こちらは残骸を辿っている。またこいつだから倒すか。と、影に隠れよう。まずはでかいのを処理する。ああ、来た。うっくおー、まだいるか。
ちょっとこれから余計なことはしない方がいいね。落ちるということが分かったから。暗い、いや前方にまた雲みたいなのがいるね。なるべくな。やばい、また。素早い。よし、OK。いや、これでもね、この、ガンコントローラーっていうの、これあった方が全然いいわ。全然臨場感が出る。まあ、もしかしたらね、コントローラーの方が普通の、やりやすいかもしれないんだけど、いやぁちょ、待って待って待って、このね、飛びついてくんのがね、ほんとやだ。あれ？ちょっと、自分の体力やばくないな。これは、影に隠れよう。影に隠れて、こっから、うまく狙う。よし。おぉ。なんでかあいつらさ、破裂すんの？ん？これはなんだ？色がなんかちょっと、点滅してる感じがするんだけど。ちょっと慎重に進んでいこう。これは完全に落ちるからね。おぉ、すげえ。いやー、怖いわ、これは。いや、マジで怖いわ。ん？なんだなんだなんだ、やっぱりちょっと点滅してるよね。そういう、これさ、昨日ちょっと後ろだけ振り返って。ああ、後ろがほんとね、怖いんだよね、見れないから。なんかボタンを押してさ、ちゃちゃっと。これさ、撃墜できないの？撃墜したっぽいな。上にいるのか、そうすると。これは、でも届いてんのか？いや、すげえな。おぉ。いや、わからん。届いてるかがわからない。いや、届いてるっぽいな。ただ。もうちょっとコツを、いや、入れ、入れ、入れ。もうさ、この、うわ、やばいやばいやばい。一回下ろう。いや、これ射程距離すごいよ。あ、雨？てか、あれか。よし、OK。排除完了。このスコープがね、なんかうまく視点が合わないんだよね。いや、本物のさ、銃だってさ、使ったことないしさ。実際どうやって合わせるのこれ。こう？こうって言っても多分、見てる人はわかんないと思うんだけど、でもそうとしか言いようがないからね。なるべくちょっとね、背中を取られないように、端を歩いていこう。この、ああ、雷か。クリアリングはなるべく。え？あ、こっちね。落ちるかと思ったけど、これは。警告、地震活動を感知します。マジか。うお、うお。待って待って待って、うわ、え、死んでないか。キャス、宇宙服は無事か。宇宙服は正常に機能中。すげえ頑丈な宇宙服だな。よし、先行こう。なるほど、地震が。びっくりした。ホログラムデータを修復して再生するには、データの破片をすべてスキャンしてください。これどなた？あ、銃持ってる。装備品よ。そこら中に落ちてる。ここで銃拾ったのか。弾薬、食料もある。いいね、使えそうだ。あ、でも人はいないよ。記録しておくよ。後で回収しよう。いえ、後で回収なんてしない。ピルグリムを見つけて脱出する。他の生存者はいないか。このまま先へ進んで。フィールド上にある武器の真上にコントローラーをかざして武器を装備します。あ、何なんて言った今。後ろのフィールド上にある武器の真上にコントローラーをかざして武器を装備します。ほほほ、ちょっと待って。フィールド上にある武器の真上にコントローラーをかざして武器を装備します。難しい難しい。お、ショットガン。え、てか、おら、ショットガン。
ピルグリムにある武器の中で最も近距離の攻撃に向く威力の高い銃です。セミオートマチック式で最大7発まで連射可能。グレネードランチャーも内蔵されています。え、接近専用でしょ、だってショットガンって。ん、なんだ。コントローラーを肩の上まで大きく振り上げると武器を切り替えます。いいね、それはいいね。かっこいい、かっこいい、マジかっこいい。ショットガン、あれ、リロードは表示されたボタンで行います。どこ、え、ここ、これ今のさ、いや、難しいわ。お、うわ、待って、うわ、これは接近しよう。あ、接近するさ、あれ、ちょっと待って、これは、うわ、いいね、グレネードランチャー。なんでこんなにでかいんだよ。本当だよ、これは。あ、消えていく。え、これさ、だってショットがこれだよ。いや、マジかよ。これアサルトの方がいいでしょ。あれ、いや、かっこいいわ、でもこの、いや、これハマるね、ハマるハマる、マジでかっこいい。いや、すごいわ。いや、マジ面白い、これ。とりあえず、まあ、通常時はアサルトライフルでしょ。だってこれ絶対アサルトの方がいいよ、この距離は。すげえな、射程が本当に。とりあえず物陰に隠れながら。まあ、いざとなったらね、充電モードになったら、あっ、弾を切り替え、弾っていうか銃を切り替えるのもありだな。でもさ、肩に、うわー当たった。これ左にいるってことか。なんだこれ、当たっちゃダメなのかな、こういう腐食液みたいな、あの爆発した後の。いや、結構でもね、これね、汗かくわあー、これすごい、なんか雪ではない、ほこり、何これ。またこのよく警告、環境温度の上昇を確認。え、マジか。冷却装置を起動します。え、そんな熱いの。え、これめっちゃ熱いってこと。どっち行けばいい、これ。左と右は、どうしようかな。右から行くか。暗いところか、嫌だな。すごい、でもすごいよこれ。何これ。いや、怖いわ。うわ、やっちゃった。うわ、やった。暗いね。あ、これ距離離れるとさ、威力落ちるのかな、アサルトは。ちょっと待って、逃げてったか。一定時間すると奴ら消える。いる。なんだ、なんか骨みたいなのが。あ、あいつが通ってきて蹴っ飛ばしたのかな、骨を。こういうのって、ちょっと待って、これはショットガンに切り替える。ちょ、そんな暇がないんだけど。いや、待って待って、難しいよ、すぐさまね、切り替えられない。これはもうここから狙うしかない。よし、 OK。 ちょっと待って、おお、いいね。まあ、ちょっと慣れてきた感があるけど、この銃を持ってるね、腕が結構疲れる。これスキャンでしょ、もっとすぐ簡単に。よし、切り替えられるように。あれ、切り替えてる。これだってアサルト。ああ、少しあれか、ここで溜めないといけないんだね。よし、アサルトで行こう。スナイパーライフルとかちょっと手に入れたいよね。面白そう、強そうだし。いや、でもね、アサルトライフルだけじゃないっていうのはかなりいいな。これ何、特になんでもない。ロケットランチャーがあと何発かとかがよくわかんないんだよな。これ当たったらやばいかな。ちょっと広いね。ん、またか。
使おう。やっかった。これいきなりさ、こいつにのやなんてね。やばい、落ち悪い。やばいやばいやばい。いっぱいいっぱいいる。早い。くそ、無理だ、負けたらちゃん。あれ死んだ、俺が死んだ。あー、自分が巻き込まれたのかな今。結構難しいよこれ。いやー、この距離からもうすでに完封して狙っていく。当たってるこうやってね、タップ打ちが近づいてくる。この辺でこいつらが近づいてくるんだよな。いや、アサルトライフルだけじゃ無理か。倒した、よし倒したね。でね、なんかもう一人いたよね。いや、ちょっとね、敵のね、攻撃がすごいよ、これ。もうちょっとヒットポイントあってもいいんじゃないっていう。いや、いる。あ、ちょっと待って、え、なになに、くれ。ロケットランチャー。標準装備のアサルトライフルには、ロケットランチャーが内蔵されています。レーザーサイトを使って、攻撃主体的に照準を合わせましょう。え、これだ。アサルトライフルの弾倉に入れておけるロケット弾は、最大で5発です。これだって前も説明聞いたよね。いや、ちょっと待って、ずるいよ。今のずるいよ、説明した後にさ。いきなり来んの。ちょっとずつダメージ与えていこう。この、いきなり来る。来るのにお気をつけよう。うわぁ、来た。後ろからも来んのか。ねえ。ちょ、いっぱいいすぎでしょ。待ってよ。超交代させられたんだけど。じゃあさ、この親雲みたいなのを倒さないとダメってこと？よし、もうこれは爆発する？爆発した。よし、やっぱ沈もう。え、なんでこれ。あー、あいつやはり足を骨が一番危険だな。いや、すげえわ。もう序盤でさ、こんなさ白熱したバトルをさ、おお繰り広げるなんて。もうちょっとさ、銃弾のあれを伸ばすアイテムみたいなのないのかな。あ、来た。ロケットランチャーさ、どういう起動してんのあれ。一発無駄にしてしまったよ。どっかに怒ってないかな。おっ、誰かない。もう切れることがない。切れることがロケットランチャーっていうか、これやばい。いやー、これは倒したか。倒したんだか倒してないんだとかね、いまいち分かんないからな。うお、早い。めちゃ素早いわ。指が痛い、指が。よし、ショットガンがどれくらい強いかだよね、接近した時に。でもさ、これ接近するのかなり危険じゃん。アサルトの方が絶対いいよ。なんて言った。あ、これか。スキャンしよう。おいちょっと待って、怖いんだよ。足を止めたくないの。こいつ強くない。またピルグリムの装備があるわ。方向は合ってるみたい。了解。でもこんなところに落ちてるのはちょっとおかしくないかな。まあ、確かにね。わからないわよ。誰かが置いてったなんてありえないでしょ。墜落時の破片で意外なところに落ちるのは、衝突による運動力にカオス理論が混ざると予想外ばかり。集中しましょう。一応撃てる。移動するわ。よし。この人たちマジ先に進みすぎたよ、本当に。めちゃ強いよね。俺2回くらい死んだのにさ。ロケットランチャーのな、装填数がわからないっていうのかな。そして暗い。いや、これ明るくなるわけじゃないしね。そういう装備も欲しいな。
まずは進んでいこう。うわあ、いつだ、こっちさ、射程距離めっちゃ長いんだもん。ここに隠れよう、一旦顔を出して撃つ。当たったの俺が。いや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 、どんだけ来んのこれ。いる。暗いっていうところがね、またもが来てるんだか来てないんだかよくわかんないし、そしてかなりもやがかかってるね。ここはこの洞窟から早く出たいな。ここは突破しよう。あいつ、いや、なんでもなかったか。結構怖いからな、バイオハザードみたいなね、恐怖感はないけど、とりあえずある程度は仕方しようもん。後ろから来てるね、やっぱり足音するもん。うわー、ダメだ、振り返れない。うわ、来てる来てる。怖い怖い怖い、振り返る。怖い。あんまりね、やってると落ちそうだからね、こういうところに。これ絶対落ちるでしょ、落ちたら死ぬし。どうする、狭いからショットガンにする。やっぱり装填がねすげえ難しいんだよね。ここにかけてちょっといっぱい撃って。なるほど、こういう感じか。うん、いるね。またピルグリムの残骸だ。警告、信号を感知、複数の方向から出現しました。え、マジでこれ絶対さ、いや、ショットガン無理でしょ。で、どうすんのこれ。おっ、痛ーい、死んだ。いや、ここむずいよ。いや、ショットガンがそもそもさ弱いんだけど、接近できないもんだって。このゲームのさ性質上さ、接近するの危険すぎでしょ。方向から出現しました。いや、分かってるよ。もう多少オーバーヒート覚悟で確実に排除する敵を。やばいやばいやばい、ヒットポイントがやばいね、やばいね、やばいよ。足を止めるとやられる。むずい、ここはむずい。どうする。いや、だってでもさ、うん、敵の攻撃範囲が広すぎるんだよね。警告、まず絶対出す。かといってね、ロケットランチャーないしね、この期間にあんまりロケットランチャー使いたくないからな。多少攻撃行こう。あれ、これってさ、こっちに行けんの。そもそも行けなくね、行けないんだよ。おお、よし、オーバーヒートしてる。ヒットポイントはある程度自動的に。ちょっと待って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 、いけない、いけないんだけど。え、どっから行くのこれ。うわっ、いけないいけない、この段差いけない。一回撤退しよう。いや、ちょ、待って待って待って、またヒットポイントやばい、これやばい状態だ。うわあ、いや、ここは難しいわ。前に出すぎないように気をつけろ。今何分くらいかな。ちょっと待ってくださいね。そうですね。じゃあちょっといい時間なので、ここ難しいです。多分次ここから始まると思うので、またね、何回も死ぬかもしれないですけれども、やっていきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ、幸いです。